day moments are the important moments that connect us. 急な声や。皆さんこんばんは。9月17日火曜日午後10時になりました。沖縄県宜野湾市にある FM 宜野湾から FM79.7MHz コールサイン JOZZ0CDFM 名古屋にあるダンサースタジオから金名古屋お送りいたします。今日はですね、もうすでにですね、私と同じ周波数を、ね、持った方がねゲストでございますんで、もうすでにね、もうなんか漂ってるよその電波が。もうそんな感じでね、もう王子もねワクワクしております。滑り王子マスクマンでございます。はい、先週はですね、名古屋の、ハート FM さんの方のね、ゲストとしてお邪魔しましたけれどもね、また他のコミュニティの局の中というかね、空気感っていうのはちょっといいものですね。いろいろ勉強になることがありました。味噌煮込みスキーです。同じくですね、先週の金曜日に、名古屋のコミュニティ FM 局ハート FM の方にお邪魔させていただきました。ちょうどですね、味噌煮込みスキーの後ろにもうポスターが貼ってあるんですけども、ハート FM を立ち上げたビッグボスジェームス・ヘイブスさんのポスターあります。実際にお会いさせていただきまして、うん、はい、お話も少しさせていただいたんですけども、どうやらですね、私と味噌煮込みスキーは仮面夫婦として認識されたようですダンサーズでございます。はい、ね、そこの仮面夫婦にハートパイ持ってってとかって言ってね、なんか結構気さくでしたね。そうですね。でもなんかやっぱり仮面夫婦で認識されてるっていう感じですか、やっぱりね。仮面夫婦で完璧にインプットされたと思います。名前とかラジオネームとか顔は覚えてないと思います。うん、仮面夫婦として頑張ると思います。頑張るんかい。はい。ということで、はい、今夜は中秋の名月ですね。うん、名古屋も綺麗なお月様が見えておりますということで、今夜のテーマは中秋コレクション。今夜のテーマは収集コレクションです。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM ギノワンで検索してください。またインターネットラジオ配信サイトマイチューナーラジオからも放送しています。マイチューナーラジオアプリまたはマイチューナーラジオサイトから FM ギノワンで検索してください。本日は電話ゲストコーナーがあります。税理士法人ベスタックス代表税理士かっこすべりかっこ、山中智文さんです。22時13分頃からとなります。名古屋は栄養コーナー22時38分頃からとなります。この番組は陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、経営者様のお困りごと相談はディテールクリエイト社会保険労務士法人、相続などでお困りごと相談は税理士法人ベスタックス、個人スポンサーさんですグランレーナさん、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、アートワークウェブサイト FMJG、 お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市長田、おやつと軽食の店夢屋、タイ古式とオイルリンパトリートメントのリラクゼーションサロンなごみ、ネットワークカメラ録画システムのことなら D グラッド、貿易コンサルタント海外引越取引代行は名古屋港区 JTA、個人スポンサーさんです真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたします。私ども東海共和の国内物流部は名古屋から北は北海道南は沖縄まで
最適な物流サービスを提供しております。安心確実迅速をモットーに創意工夫を凝らし、お客様の個々のニーズに応え、心で届ける物流で皆様の暮らしをつなげていきます。どんな形状大きさの輸送もお任せください。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817 東海協和まで。リテールクリエイト社会保険労務士法人は、小売業コンビニエンスストアに特化した日本でも数少ない社会保険労務士事務所です。全国の小売業コンビニオーナーの皆さんが抱えるお困りごとに寄り添い、問題解決いたします。人が集まらない、どうやって育てればいいんだろう、従業員の働きがいにつながるアイディアはないかなど、小さなことでもお気軽にご相談ください。お問い合わせは電話 03-5357-1182 またはコンビニ社労士で検索。相続対策は万全ですか？税理士法人ベスタックスは、財産カウンセリングにおいて相続に関するお悩みを問題解決し、最善のご提案をいたします。大切な家族と争わないために、事前の準備から相続の発生後まで信頼できる相談相手として全力でサポートいたします。相続、税金、手続きなど少しでも不安な皆様、ぜひ経験豊富なベスタックスにご相談ください。お問い合わせは電話 03-6421-2296 またはベスタックス相続で検索。キウナ名古屋。メールご紹介します、はい。先週のメールなんですけれども、はい、紹介します。ゲームの方のテーマで、はい、来てますね、ダンさんさん、みそにこみしきさん、王子さん、リスナーの皆さん、こんばんチューズデー。チューズデー。体調が安定してないツインクルちゃんです。あ、王子と一緒。ありがとう。王子も一緒。王子も。王子も一緒よ。いろいろ安定してないけどね。そう。え、いろいろね。あのトークは不安定です。ああ、そういうこと、ね。いろいろ不安定ですね。はい。ゲーム、学生時代 DS で友達コレクションやマリオカートをやったりしていました。やってて楽しかった記憶があります。あと LINE ゲームつむつむにハマっていた時もありますということです。つむつむ、そういえばね、うん、一時すごく流行って、最近どうなんですか、そんなに。でも今いろいろゲームありますもんね。でそのね、何がいいのかっていうのがもうわからないんですけども、うん、もう、各自いろんなね、ゲームがあると思います。王子ね、あんまりやらないからね、詳しくわからないんですけども、うん、王子の、うん、あんまりね、スマホゲームとかあんまりやらないんですよ、うん、あれ、あれ、お城に住んでる方々はこれやってますよね、まあ、うん、でもね、そんなにね、頻繁にやってるような感じがしないですけども。あ、そうなんですね、うん、まあ、王子またそのね、見てるジャンルが違いますので、うん、もうこれ以上聞かないです。あ、そうなの、はい、では次のメールいきますね、はい。ラジオネーム東の谷のしんちゃんさんです。はい、ありがとうございます、はい。後輩の教育諦めました。私の働く部署移動してきた先輩、4年間根気強くよく教育してきたんですが、進歩がなく、一番若い後輩に仕事を振って何もしない、注意してもぬかにくぎなので諦めました。あれ、これテーマ、うん、諦めたことパート2って書いてあるんですけど、うんうん、これはもしかしてキユ名古屋ではない、うん、ない、うん、多分そうですか。でもまあ、どなたか、うん、このテーマの番組何か分かりますでしょうか。ねえ、はい、そうなんですね。実は先週も東の谷のしんちゃんからなんか違うテーマでメールが来てて、うん、はい、3週間か1ヶ月にわたって、うん、ずっと違うテーマでいただいております、うんうん、急な声にいただいております。きっと
別の番組とアドレスを間違えてるかもしれないんで、はい、ただちょっとどの番組かがわからないので、そうですね、もし番組名が分かればね、また転送できるかな。一応ですね、あの FM ギノワの代表メールの 797@fmginowa.com に一部転送させていただきました。あ、そうなんですね、よかったですね、はいはい、でもこれ実はキユアットに来てるんですね。そうなんですよ、うちのアドレスなんです。あ、じゃあ何か番組ずっと間違えてるんですね、はい、はい、誰か教えてください、はい、ください。ありがとうございます。はい、これ今週のテーマのね、あの収集コレクションでね、来てますので、うん、お読みしたいと思います。ヤンポーさんからですね、ヤッコー、ヤンバル東村からヤンポーだぜ、して俺のコレクションはみんなが知ってるはずだよ、シンガーソングライターの岡村孝子さんの関連物を収集してるぜ、めんどくさいから写真を添付してやるぜ、またなって、むちゃむちゃねむちゃむちゃ写真来てんだよね、うん、多分ね写真見づらいと思うから、うん、これちょっと王子がですね、うん、ちょっと読んでいくと、うん、あのこれね、あのサイン入りのねブロマイドとかね、キーホルダー、T シャツ、はい、でもこれはもうあとも CD とか、多分これはあのすごい、これ全部写真できてるんですね、うん、で、こうあとタンブラーとかね、すごいな、グラスっていうのかな、でこれまたあのサイン色紙と、これまたあれかな、写真なんだけどね、こうなんか大きく引き伸ばしたものがね、うん、岡村孝子さんがねなんか笑顔でね手を振ってる写真がございますね、うん、あら素敵。あ、これマグカップもございますよ、うん、あ、これはもしかしたらね、ね、これあの、缶バッチっていうのかな、うんうん、があったりとか、これクッション、うん、お岡村孝子さんの写真がついてるね、うん、あ、クッション、あ、これね、また岡村孝子さんが書いた本ですね、はい、夢見る心を過ぎてもというね、あの題の本ですけども、本も出されてるんですね、はい、あとまだまたキーホルダーとか若い頃のですね、うん、このプロマイドっていうのかな、はい、あら、またこれね、あの、今度は T シャツではなくして、多分これトレーナーっぽい感じ、うん、ちょっと厚手の感じのね、ちょっと待って、何枚写真あるの、すごいね、いや、もうむちゃくちゃあってね、もうこれでね、うん、たくさんありますね、はい、うん、こうやってあのご紹介したのが分かりやすいかなと思います。そうですね、はい、うん、はい、ということで、はい、ツイキャス山中さんから来てます。シューシューだよ、バイマキシェリホ、おだまり、うん、いい感じだね。ということで、はい、はいはい、そのということで、山中智美さん、この後ゲスト登場です。キユナ名古屋。中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭とくんぴん、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユイレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。 FMJG アートワークウェブサイトオープン。オリジナルモノクロキャラクターアンドオブジェクトの実験的ミュージアム、ご訪問は fmjg.jp まで。ただいま独自企画品開発中。おやつと軽食の店夢屋。那覇市長田にあるおやつと軽食の店夢屋は、あなたの町のお菓子屋さん。お小遣いで買えるお菓子でいっぱい。沖縄大学から徒歩2分、詳しい場所は地図アプリで検索。リラクゼーションのゴミはお客様に合わせた施術をしています。疲れてるから癒されたい、腰が最近痛いといったことなど幅広くサポート、体験したことのない施術をお約束いたします。お問い合わせは名古屋市緑区リラクゼーションサロンのゴミで検索。 D-GLADはネットワークカメラシステム、ポップシステムの開発、製造、販売をしています。お見積もりから設置運用までワンスポットサポート、安心のセキュリティをお約束いたします。お問い合わせは D-GLADで検索。 JTA は海運航空海外貿易コンサルタント業、海外引っ越し取引代行を行っています。物流を通じて世界各国と日本を橋渡し、お問い合わせは電話 052-653-2311 まで。
はい、電話ゲストコーナーです。本日は税理士法人ベスタックスの代表でございます。税理士さんと言っていいんでしょうか、滑り税理士さんと言っていいでしょうか、竹な…え山中智文さんです。こんばんは。こんばんは。こんばんは。竹中直人です。何でもないです。失礼いたしました。ちょっと自分が最初からトークが滑ってしまいまして申し訳ございませんでした。あの、なんだかと言って、あの、ダンサーズさんが滑るのが結構一番ウケるんですけど、っていう、ちょっと、はい、あの、いつもお世話になっております。税理士法人ベスタックス代表の、滑り王子こと山中でございます。ありがとうございます。今日はありがとうございます。いろいろと、いろいろとアレンジされていらっしゃいました。ありがとうございます。はい、いや、はい、今ご紹介させていただきました。税理士山中智文さん。いや、もう、はい、私、4月ですよね、お会い。したのか。そうでしたね。はい。もう半年前ですね。そうなんですよ。うん、半年前。まあ本当あの時はですね、ちょうど、ね、あの天気が良くてですね。うん、でその時にあの事務所の方にお邪魔したんですけど、すごくすごくいいところだなと思いながら、お茶したいなと思いながら してたんですけども、いや時間がないからと思ってそのままスルーしてあの事務所の方にお邪魔しました。ぜひ今度はゆっくり。そうですね。今度はゆっくり。はい。でですね、実は私ですね、山中さんとはですね、こういったラジオではいろいろとお話しさせてはいるんですけども、まあ他でもですね、いろいろまあご相談させていただいていることがありまして、で私思ったのがですね、はい、ラジオとお話ししてる時と全然違うなと思ったんです。当たり前かもしれないんですけど、はい、全然違う。いつもの滑りトークがですか？それがなかったんですよ。なので意外ですね。いや、はい、なのでいやこれはぜひですね、滑り王子にも聞かせたいなと思ったんですけども、ただですね、今日は旧名古屋ということなので。そういった、はいはい、そういったですね、ボーダーラインはないですので、はい、非常に楽しみにしておりました、はい、今日はこの後出てくるんですけども、その前にですね、味噌煮込みスキーも今年の4月にお会いさせていただきましたので、それから半年経っております。その間のことをちょっとお話ししていただきます。はい、大変お世話になっております。味噌煮さん、こんばんは。こんばんは。半年、そうですね、ご無沙汰しておりますけれどもね。こちらこそです。山中さんには本当にですね、まあ、王子の滑りトークの話は、まあ後にするとしてですね、本当に税務面というかね、このもうなんでしょうね、こうあんまりこう税金のこととかそういったことが全くわからないものですから、本当に初歩的なところから質問して、でも的確に説明していただいて、分かりやすいなっていうふうに思っております。滑ってませんでした？はい、大丈夫ですか？税務面の、ね、ご相談とかそういったことに関しては一切の滑りはございません。ありがとうございます。これはありがとうございます。いいんでしょうかね、うん、毎週いつも CM で、はい、お耳汚ししております。いつもありがとうございます。いえ、本当にありがとうございます。なんか後ろですごく風の音がしてますけれども、大丈夫でしょうか？あ、大丈夫です。今日は鼻息じゃなくてエアコンの音ですね。よかったです。おだまり。大丈夫です。よかったです。はい、エアコンなんですね。大丈夫ですね。はい、大丈夫でございます。はい、大丈夫ですね。はい、ね、そういったことでとてもね、真剣にご相談いただいて、またね、分かりやすく説明 していただいて本当にありがたいと思っています。やっぱりですね、得意分野はどの分野っていうもう一度教えていただけますでしょうか？あ、いつも CM でお話しさせていただいておりますが、相続とかですね、はい、はい、相続事業承継とかなんですけども、まあ、特に個人の方のね、老後どういうふうに財産を家族に引き継いでいったらいいかなとかって、うん、そういったところのお悩みのご相談が
むしろ一番強みとしているところなんですけども、結構税理士さんによってはね、そのあたりは結構得意不得意が分かれるところですので、はい、実はそうなんです、ね、そう、全部の税理士が得意なわけじゃないので、はい、そういった意味では、はい、ぜひ得意な税理士にお願いした方がお客様にとってもメリットがあるかなと思っておりますので、なるほど、ぜひぜひ。やっぱりあれなんですね、皆さん得意分野不得意分野っていうのがあるんですね。そうなんでございます。はい、で山中さんのはそこにそういう老後のその税なんていうんですかね、その財産とかそういったことのご相談にも強いということで。はい、はい、ありがとうございます。でやっぱりですね、こう番組聞いてる方って関東の方だけではなくて遠方の方もたくさんいらっしゃるんですけれども、そういった方がちょっと離れてるから不安だなって思うんですけれども、はい、そういった時はどうしてますか、山中さんは。今はもう電話も、はい、ウェブでもオンラインでもご相談させていただいて、うん、ちょっと今全国でのお問い合わせが多いんで、はい、今度もちょっと大阪の方には、はい、ええ、続けて連日お邪魔しようかなと思っているような感じです。そうなんですね、地方からのお問い合わせをいただいておりますので、はい、むしろその地方の方のお問い合わせも結構あるということで、うん、多いですね、はい、多いんですね、東京よりもむしろ。そうなんです、そうなんですか、はい、そういったなので僕も早く、はい、名古屋で途中下車して、はい、いつも飛び越えて大阪に行ってしまうので、今度は名古屋に行きたいと思ってます。そのままね、名古屋に泊まらずに、そのまま大阪に、はい、お忙しいですからね。いや、とんでもないです。ね、またぜひ名古屋に寄っていただければね、またお会いできるなと思います。その際はぜひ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 楽しみにしております。はい、よろしくお願いいたします。はい、そしてですね、とってもですね、そわそわしているのでちょっともう変わっていただいてもいいでしょうかね、はい、もう少し本当はオフィスのお話などしたかったんですけどもまずはちょっとじゃあそわそわしている人に変わりますね。そわそわしてる？そわそわしてるよ。あ、そう、うん、お久しぶりでございます。王子でございますよ。王子お久しぶりです。お久しぶりですね、スベリー先生。いやもうね、もうすでにですね、もう、はい、なんていうのかな、先ほどね、ミストニコミスキーも言いましたけども、このバックミュージックのようにですね、ね、はい、ヒューヒューだよ、バイ、マキス・リホー。こんな感じがすごいね、いい、心地よい感じでしたね、おじいにとっては。やっぱ世代ですよね。うん、これね、本当に必要ですよね。はい、うん、ちょっと先週の収集トレインで少し滑ってしまったんで、はい、全然大丈夫です。ちょっと、はい、全然大丈夫ですね。全然大丈夫です。うん、もうすでにですね、こうオープニングでね、王子がお話しましたけども、もう同じ周波数の方がね、今日もね、出ていただいてですね、なんか王子、すごい心地いい感じでね、また今こうやってお話ができててですね、皆様にお伝えしたいのは、きっちりかっちりね、税務のお話も、ちゃんとしてますっていうね。そこをもう皆様にね、強調してね、ご理解していただきたいなと思って。本当ですよ。ですよね。今日はね、うん、今日もちゃんとこうやってお話してて、で、ミストニコミスキーの、はい、王子口が回らないですけども、今日はですね、ミストニコミスキーの、ね、ちゃんと質問にですね、スベリ先生がね、きちっとね、はい、お答えしていただいてですね、いい番組でしょこれ。皆さんも今日はね、うん、はい、なんか僕と王子との電磁波なのか、そう、ダンサーズさんも王子もなんか少し舌が回ってない感じが、はい、なんかいつもと違って、王子の場合はね、いつもですけども、ね、してます。あ、大丈夫ですよ、はい、王子の場合いつも口回らなくて漢字読めなくて、うん、皆様にね、お叱りを受けてるっていうね、そういう具合でございますけども、今日は、ね、でもね、本当にね、このバックミュージックじゃないですけども、この、はい、まあ、風のねとかクーラーのゴーゴーって音がね、王子どう考えてもですね、ね、ヒューヒューだよバイマキセリコ、これにしか聞こえなかったんだよね。王子滑ってます、うん、滑ってる、それは違うんですね皆さん。王子滑ってます。え、そうなの、まあ、これはですね、まあ、まあ、そこまで言うとですね、スベリ先生も、ね、よくご存知だと思うんですけども、まあ、もしかしたらここでですね、はい、まあ、史上最強の鬼嫁と言われてるですね、北斗さんのですね、技がございますよね。
はい、うん、これをちょっと北斗晶ですね、うん、北斗晶がですね、うん、はい、得意技でございますよ、ノーザンライトボム、ノーザンライトボム、これを食らっちゃうんじゃないかなと思うぐらいね、うん、はい、お引き取りください。今日はもうこれぐらいあのねいいね、クラッシュをもらっちゃうんじゃないかなと思って、ね、お引き取りください、いるんですけども、お引き取りください。え、鬼嫁ですからね。ですよね、北斗晶、うん、でここからですね、本名宇野下子ですかね、ですね、そうなんだ、うん、はい、そう、健介の嫁さんって言われてますけど、健介の嫁さんでございます、うんうん、そうなんでございますよ、はい、うん、まあ、プロレス一家というかですね、まあ、プロレス一家ではないかな、長男のお嫁さんも、女子プロレスラーというね、王女詳しいですね、ね、まあ、王子プロレス詳しいですよね、あ、結構ですね、うん、結構詳しいかな、はい、うん、スベリ先生もね、よくね、ご存知だということで、はい、ね、王子も少し勉強してますので、はい、嬉しいです、今日は、うん、はい、だからね、今日プロレストーク30分ぐらいいけるんですか、今日は、あ、今日全然大丈夫ですね、ちょっと待って、まだ、ま、ダメよ、ダメよ、まだ時間がございますので、はい、でそこからですね、嬉しいです、もう本当にですね、また、ね、また焼き鳥屋トークになっちゃうところですよ、そりゃそうですよ、もう、はい、ここから、ね、もうね、すでにここからね、始まってますからね、はい、今ここで北斗晶という名前が出てね、次はクラッシュガールズ、あ、クラッシュガールズ、うん、いいですね、いいですね、もう はい、そういう話やね、もう今またあれかな、アイドルの方とかですね、お笑いの芸人さんがですね、はい、ダンプ松本さんのですね、映画っていうのかな、なんかそういう最近やってるんですよね、うん、やってますよね、はい、うん、ユリアンがね、そうそうそう、いいダンプ松本の役で、そうやってますよね、そうなんですよ、で、その極悪同盟の中に、ね、はい、剛力彩芽ちゃんとかね、うん、はいはい、いますでしょ、でもそういう、そういうの見ると王子ね、嬉しくなっちゃうんだもん、はい、嬉しいですね、でこういう話がまたね、ね、スベリ先生とできてですね、とってもね、はい、王子も嬉しいですね、いいですね、うん、僕収集でずっとプロレスの T シャツとか集めてました。あ、いいですね、昔あれなんですよね、全日本プロレスの、そうですそうです、うん、そうですそうです、ジャイアント馬場さんが、はい、いつも売店でサインしてくれるんですよ、ね、あ、そうだったんですか、そうなんですよ、うん、昔は、はい、そうなんです、試合終わった馬場さんがいつも、うん、葉巻加えてサインしてくれて、いいですね、はい、そのシチュエーションが最高ですね、そうなんです、うんうん、でいつも馬場さんってどんな会場でも全面禁煙な日本武道館でもあの方だけ葉巻吸っても怒らないんですよね、そうですいつもそうなんです、いつも馬場さんだけずっと、まあ、世界のねジャイアント馬場ですからね、世界のジャイアント馬場ですから ね、もう誰もね、ね、手が出せないですよ、大変です、そうですそうです、うん、だからもうそこで、うん、はい、そうサインしてもらった T シャツを買ってきて、うん、僕は普通に部屋着で着てました。いや、いいですね。それが最高ですよ。はい、やっぱりね、ね、それ最高ですね、うん、着ないとダメなんですよね。ただね、そうなんですよ、で外にね、なんかね、出すとなんか汚れちゃうかなとかね、でそういうふうにね、はい、思うと、やっぱ部屋着にしておいた方がいいかなっていうね。ですよね。うん、もうそういうね、汚れたくないっていうね、そういうあれがありますけども、ただ自分のね、脇汗がつくっていうのがございますけども、まあ、それはしょうがないですね。おだまり。これね、シミがね。うん。それがね、もう自分のね、ね、魂でございますんで。ですよね。うん、あ、すごい。FMJG 新一さん、新日のコブラツイストの T シャツ持ってましたって。嬉しいですね。いいですね。新日もすごいいいですね。はい。はい、うん、それもね、やっぱりね、プロレスが好きな方だとね、やっぱりね、T シャツ1枚欲しいなっていうふうにね、はい、思いますので。ですね。うん、はい。もうそれがね、シンボルでございますから。シンボルですかね。うん。いや、嬉しい。じゃあ、それを、これは30分1本勝負か、これ、時間無制限1本勝負に今日は。はい。いいですね、格上げということで。お黙り。これもう本当もしかしたらですね、タッグ選手権になってしまうかもしれませんね。おだまり。え、王子と僕でですか。これタッグを組んだ方が、ね、強いです、ね。おだまり。強いですよ。おだまり。はい。もうこれも本当にですね、もう王子もですね、ここまで来るとですね、ね、皆様ご存知か分かりませんけどもね、スピニングトーホールド、はい、トーホールドをね、もうね、ずっとかけまくっちゃうからね。もう終わりです。もう終わりです。もう終わりなの？はい。終わりです。このプロレストークで終わりですか？はい。いや、ダメですよ。これ以上プロレストークしちゃ。あ、はい、今始まったばっかりなのに、ただですね、FMJG新さん、はい、次は滑りナイトでプロレス談義希望、はい、今度何、滑りナイトはプロレスの回になるの？もうすでに次のチャレンジャーが決まったということでございますか、うん
はい。まあ、逆にあの王子からオファーしますので、あの滑り先生はね、はい、あのまたゆっくりですね、あの滑りナイトでお会いしましょう。またぜひもはい機会があれば。そうなるの？はい。あれ勝手に半年後の予定決めてるけど。はい、あのもうここはですね、はい、あのまあ、あの初めてですけども、はい、であの王子が逆にオファーをしますのでね、うん、はい、うん、あの滑り先生ぜひともですね、あのチャレンジしていただきたいなと思います。無料でございますので金取ろうとしてたから無料って何？あのこれ別にびっくりした。むしろ私は山中さんにあのご相談料払わなきゃいけないんじゃないですか。あ王子が。あ、そうなの？王子はもうこの参加料もね、あの無料でというふうで、ね、ずっと思ってましたので、うん、今まで別に取ってるわけではございませんけどもね、うん、はい、ということでですね、はい、山中さん何か他にこの男以外のことで何かお話したことはございますでしょうか。はい、あ、え、もうそういう時間ですか。そういう時間です、はい、すいません。あ、そういう時間ですね、はい、はい、呼んでいただければ全国どこでも飛んでいきますのでいや本当にちょっと今全国での出張が増えてきておりまして、はい、ほぼ気軽に飛んでいきますので、ほぼほぼ講演会じゃないですか、はい、ほぼほぼ講演会ですね、はい、ちょっと今個別のご相談とかも今、はいはい、それぞれ乗っていこうかと思っておりますので、ちょっと早く名古屋に上陸したいなと思っております。本当来てくださいよ、ぜひぜひ。でも、はい、名古屋来るイコールこの男もセットになるんですけど、まだお会いしてないんですよ。え、リアルで。うん、まあ、リアルではですね。そうなんですね。リモートではね。そうなんです。うん、リモートではね。ございます。ズバリお聞きしますけど、会いたいですか？ぜひ。あら、ぜひ会いたい。会いたいですか？王子も会いたいもん。王子も会いたいもん。はい、あの王子本当にあれだもん。手つなぎたいなと思っちゃうぐらいだもん。おだまり。それセクハラです。はい、それセクハラではないと思うんだけどな。それぐらいこの、 あの親近感を持ってですね、お話がしたいなっていうね、はい、うん、まあ手握るって逆にあの握手ですよ、うん、そういうあの捉え方をしてほしいな。なんか違う意味のあれだと思ったんじゃないの。みんな手握るって言ったら握手でしょ。あ、うん、いいですね、うん、セクハラです。え、なんでFMJG新一さんがオフ会名古屋でって言ってましたよ。これも去年僕行けなかったんで名古屋で、はい、ぜひぜひ。あの時って確かの札幌でしたっけ。仙台でしたっけ。札幌と仙台行ってまし た, ってました。そうなんです、はい、札幌と仙台だったんですね。そうです、札幌から仙台に移った日だったかな、確かそんなでしたね、はい、何かが中心になったんじゃないですか。あ、そうです、なんか中心になりました、ね、仙台中心だったんですよね。はい、そうなんです。あれ仙台が中心だったんですか。仙台が中心だったんですね、はい、ということはだったら、だったらあのまま名古屋行けばよかったなと思って。札幌から名古屋、よくわかんないですもう札幌から名古屋来れたかもしれない、はい、来れたかもしれないですね。あ、はい、せっかく、せっかくの私実はセントレアに行ったんですよ。あ、そうでしたよね。そうなんですよ、はい、なんですか、あのお二人ですね、きんぴらごぼうの二人を、うんうん、きんぴらさんとね、はい、迎えに行ってるんですよ、うん、であれば、はい、セントレアにお越しいただければね、皆様ご一緒にということもできたかもしれないですね。ですね、あの引きずり王子の時ですよね、噂の、うん、ああ、そうです、本当に、ね、そうです、はい、いつの間にか王子が引っ張られたっていうね、うん、ああ、はい、そうでしたね、あの夜の話でしたね、はい、はい、まあ引きずられたのは、まあ、撤去なんですけども、はいはい、まあ、別にあの王子悪いことしてるわけじゃないよ、うん、ね、そのまさかのあの FM ギノワンの当時のパーソナリティ2人に、ね、はい、連れて行かれる、連れて行かれたという、あれもびっくりしましたね、王子もね、はい、あれは本当にね、王子の声だけが最後残ってね、はい、うん、フェードアウトしたという、うん、画面から消えてたからね、王子が、はい、ということで、うん、はい、ぜひぜひ、はい、ぜひまた名古屋お越しくださいませ。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。本日は税理士法人ベスタックス代表の山中智文さんでした。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。スベリ先生、またね。またね。王子、またね。またね。はい。名古屋。
はい、はい、名古屋は栄養コーナーでございます。今日はあれ、はい、名古屋は栄養コーナーでございます。はい、今日はあれ、ダンサーズがお話する日、うん、まあうん、ちょっとオープニングでもお話ししました、うん、アート FM なんですけども、はい、まあ我々2人、まあ王子はですねその時あの所用ができてしまいまして、うん、別にあの島流しじゃないよ、またうん、王子肝心な時に最近でもすごいよね、はい、いないけどどうして、いやだって僕、まあ、俗に言う公務がございますって急に公務、公務がそう、公務がそうなんですよ、うん、まあ、で、あの、行きまして、はい、で、あの、実はですね、ハートカフェにも行ったんですよね、はい、うん、はい、あの、そうですね、歩いて1分ぐらいのとこなんですけど、そこにカフェがあるんですけども、あの、実はですね、そこのベーグルがですね、あって、うん、で、私は、あの、ベーグルもいただいたんですよ。あれは何だったかな、あの、メロンだったかな、あ、メロンですね、うんうん、いや、ほんと美味しいんですよね、うん、うん、これがですね、アイスコーヒーと、名古屋風で言うと冷凍なんですけど、うんうんうん、これとですね、マッチしてよかったですね、うん、あれ、味噌煮込み好き何を召し上がりました？あ、私はブルーベリーチーズとはいがを、そうですね、あ、はい、うん、いや、まあ、他にもいろいろ種類があって迷うんですけれどもね、うん、本当にね、あの辛い系でいうとカレーとか、うん、ちょっとそういうなんて言うんでしょうね、ベーコンのやつとかもあるし、ああ そ, うです、ね、そういうちょっと惣菜っぽいベーグルもあれば、うん、そういうデザートっぽいメロンとかブルーベリーとか、そ う, そ, う、うん、そういうのもあったので、うん、すごくそれもいいのかなと思いますね、いや、本当にあのすごく楽しいひとときだったなと思いましたし、で、あとあのスタジオですね入りまして、はい、まあ、あのいろいろとあのスタジオのところで、ちょうどですねその次の番組の、ね、パーソナリティの方ともお話をさせていただいたりとか、そうでしたね、はい、すごく有意義なお話をさせていただきました、うん、まあ、本当ですね、あの皆さんやはりです、ね、沖縄からですかっていうふうに、まあ、よく聞かれるんですけど、うん、沖縄でラジオしてますっていうふうに話しまして、で沖縄のどこどこいいですよねっていうお話がいただくんですけども、でも私沖縄に住んでないんですけども、皆さんのお話がすごく あそこ行きたいここ行きたいというようなことを言われるので、やはりですね皆さん沖縄っていう場所はすごく注目をされていると思ってるんですね、うんうん、うん、これだけあの皆さん、あの、あ、沖縄のどこどこいいね、あそこいいねっていうような話が出るという、ということはやっぱりそういうたことかなと思いましたので、そうですね、あの話しててやっぱりその名古屋に住んでいるけれども、まあ、名古屋と名古屋近郊に住んでいる方でもやっぱり沖縄に興味があるとか、あと沖縄のこういうところが好きとか、いろんな話を聞きましたね、うんうん、そうですね、それぐらいやっぱりそのまあ名古屋の人もそういった沖縄の情報を知りたいっていう気持ちがあるし、うん、まあ、まあ沖縄の方もその名古屋の情報があまり入ってこないから知りたいっていうところ、うん、うん、まあ、そういった意味でもやっぱりねこの旧名古屋っていう番組がちょっとなんか、ね、役割を果たしていけばいいのかななんていうふうに思ってるんですけど、うんうん、なかなかね、難しいところではありますけれども、少しでもね力になればと、そうですね、実はあの名古屋でのこういったラジオ局で、まあ、旧名古屋を代表してっていう形、うん、で、まあ、出演させていただいたというのは初めてだったんですね、うん、沖縄ではあったんですけども、うん、まあ、そういったところでも私すごく嬉しかったですし、より一層沖縄と名古屋が交流できるきっかけになったかなというところがすごく、うんうん、今後の糧になればいいかなと思っております、うん、ですね、はい、はい、ということで、はい、王子はあの行くことできなかったです、出れなかったんですけど、何かありますか？また次の機会があればですね、もう王子ですね、はい、まあ、まあ、皆様をねいじっていじっていじりまくってですね、皆様って誰？いや、ハートFMのね、はい、パーソナリティの方をですね、で、まあ、私のですね、はい、トークでですねいじっていじっていじりまくってですね、うん、出入り禁止にならないようにしたいと思っています。おだまり、
ということでですね、はいはいはい、まあとりあえずちょっと今回は応じがいなくてちょっとホッとしたっていうところでね、ホッとしたね、ということで名古屋は栄養コーナー果て風の出演したお話でした。キウナ名古屋はい、メールご紹介します、はい、お願いします、はい、ラジオネームうどん県大好きさんからです。ありがとうございます。私のコレクションはラジオのステッカーです。8年前から全国のラジオ番組にメールを送っていますが、お部屋はステッカーだらけとなり、うん、貼る場所がなくなりました。あ、貼ってるんだ、すごい、今は違う部屋のタンスなどにも貼っています。おお、すごい、じゃあ何、もうお部屋の中が全部このラジオの、番組に携わるステッカーばっかりってことなんですね、全国の。あら、すごい。そうですか、剥がすとき大変じゃん今度ですね、剥がさないでしょう。え、でもお母さんに怒られちゃうんじゃないのあー、子供の時あったね、シール貼って怒られた。あんたシールばっかになってるわよって、怒られたなあ。とあのタンスに貼っちゃったり、ね、そうそうそう、あの柱に貼ったりね、そう、いろんなところ怒られましたね、いろんなとこ貼っちゃってね、はい、ありがとうございます。はい、続いてですね、こちらはですね、あ、おー、満滝の美奈子さんからです。はい、ありがとうございます。お三人様こんばんは。そして、みそさん、ダンサーさん、ハードウェイフム出演お疲れ様でした。あ、メールもありがとうございました。ありがとうございます、メールありがとうございます、はい、落ち着いた感じですごく聞きやすかったです。これ多分あれかな、あのダンサーズがね、いろんなあの番組の説明をしてもらってますんで、うん、落ち着いた感じでしたね、うん、そうだったね、うん、アーカイブちゃんと聞いた、聞きましたよ、うんうん、王子の愛しの王子の滑り具合も聞きたかったなって。ああ、滑りはしないですけどね、多分王子がいたらね、あの放送コードギリギリまで喋ってますんで、うんうん、どこまで使われたかどうかわからないっていうね。そして、私のコレクションは長野県のお昼の番組のコーナーで川柳のコーナーがあり、舞台監督や演技指導員さんが選んでドラマ風にした、川柳を読むというのがありますが、うん、その人が、これがいいと思った作品にステッカーが当たるんです、そのコーナーで何度か1位になりました、これからも集めていきたいです。おー、この番組の中に川柳のコーナーがあるんですね、うん、でその川柳が、一番に選ばれたらステッカーをもらえるっていう、うん、あ、でこれ何度も1位になってるっていう美奈子さんがですね、あ、だからたくさんね、この、写真を送っていただきましたけども、あ、うん、本当だ、ステッカーすごい、うん、ステッカーがあるんです ね、この番組ですね、はい、あ、まあこれからはですね、まあ、王子に一回ちょ川柳を読んでいただいてですね、うん、王子が選んじゃうよ、ん、何が鳴らない、あ、よかった、今ね、今不発だったわ、チーンっていうのがね、鳴るとこだったんですけど不発でよかった、王子これチーンって鳴らないようにしてたね、あ、そうだね、はい、ありがとうございます、はい、ありがとうございます。ツイキャスでトングーさんが、人間にはね、何かしら物を集める習性があってね、何か一つ気に入った時、似たようなものや同じシリーズの製品があったら資本もないのに買ってしまうんですよ。かくいう私もバスコレという全国のバスのおもちゃを集めていますが、3台で8000円よっていうことで、うん、すごい、なんか集めたくなりますよね、ああいうのね、わ、うん、かります、うん、まあ集める、でも皆さんね、なんか家具は多分ね、小さい頃からね、うん、ちょっと集めてんじゃないかな、ね、集めてますね、うん、はい、続いてですね、はい、こちらのメールをお読みしたいと思います、はい、今夜も元気にこんばんは、みんなの、沖縄 T シャツパパヤです、ありがとうございます。コレクションといえばいろんなものを集めてますよ。全国のマンホール写真を撮る旅をしているので、おマンホール、うん、ついでにマンホールカード、そして水つながりで、ダム巡りも、してダムカードも集めています。そんなんあるんだ。あるんですよ今。あ、すごい、集めているそば、からどんどん増えていくので、終わらない旅ですね。以前はチロルチョコの包装紙も集めていて、
2000種類ほど集まりましたが、2000種って何だろう、1、2があるのかな、2000種類ほど集まりましたが、食べるのが追いつかなくなってやめてしまいました。そうだね、お刺身もいいけど食べるのが大変になっちゃうもんね。あとはミニチュアグッズも集めてますよ、ガチャや、食玩などを中心にご当地ガチャやご当地ミニチュアなどもあります。コレクションしてる中で一番意味がわからなく一番おすすめのアイテムは長崎県対馬限定カプセル式天日イカ乾燥機です。なんじゃこれ、天日イカ乾燥機、面白そう。ちゃんとくるくる回るんですよ、全5種類あります、買っちゃいましたっていう、なんかね写真あるけどちょっとちっちゃいんですけども、そんなのがあるんですか、ミニチュアのなんかね、あれイカがくるくる回るやつだ、イカが干してあるんだね、面白い、すごいな、本当こういうちっちゃいこのミニチュアのおもちゃがあるということですね、すごいですね、そのリアリティ感が多分いいですよね、はい、ありがとうございます、ありがとうございます。カープボーイさんがコレクションといえば昔は NBA のトレーディングカード集めていました。マイケル・ジョーダンの髪がふさふさしていた時のカード持ってる、 あとジェイソン・キッドのドラフトカードも持ってる。今は三振かな、5本あって6本目を今注文して作ってますよということで、すごいですね、すごいね、カープボーイさんは本当に今三振しっかり練習して、ね、たくさんやられて、もうそして三振も次6本目なんですね、ありがとうございます、ありがとうございます。はい、続いてですね、はい、沖縄大好きさんからです、ありがとうございます。ダンサーさん、みそさん、王子、山中さん、こんばんは。あ、違う、こんばん名古屋だ、名古屋、ごめんなさいね、はい。沖縄を愛する沖縄ラジオリスナー、沖縄大好きです。収集コレクションということでコンビニ限定のグッズを全部揃えたことがあります。お、対象商品を2つ買うとグッズをもらえるというシステム、軽音、ラブライブ、銀魂、進撃の巨人などアニメ作品のクリアファイルや缶バッジ、うちわを全部揃えたことがあります。あ、買うともらえるんだ、ね、対象商品を買うとね。あ、これもなかなかあれですね、食べたり飲んだりするのが大変ですね、いろいろたくさん買うと。そんな風に王子は思っちゃうんだけどな。ちょっと気になったのがツイキャスで、うん、ラントさんがお邪魔しませんって、うん、それ何、もう帰られてしまった、お邪魔しません、あーあらま、はい、うん、はい、続いてまだメールございますんで、ね、はい、すいません、はい、話の腰折りました、こちらは、ね、岐阜の9人のバーバさんからです、はい、ありがとうございます。コレクションは、物を集めることができない私に対して私の夫はコレクションしているのが数多くあります、うん、まず LP レコードが4000枚以上、すごいですよね、うん、CD も1000枚以上、弾きもしないギターが5、6本弾かないんですか、ほら、うん、他に車のカタログも、何十冊もあります。物を、捨てれない夫、捨てたがる私、夫の物を捨ててしまい怒られることもしばしばです、うん、ということでございます。あのね、集めてるのをね知らない間にね捨てられるとね、はい、とってもショックなんだよね、旦那さんもね、うん、王子なんか捨てられたの、王子はもし、いや捨てられたというかもう何回も王子自体が王子自体が王子自体が収集どころじゃないで、そう収集する人も捨てられるわけね、宮殿から出てけっていう、はい、もうそういうレベルでございますね。宮殿から出てけ。それもう不法投棄になっちゃうじゃないですか。っていうか宮殿から追い出されるんですよ。まあまあそういうパターンに近いですね。ああ。ああちょっとお腹が痛かった今。そうなの？はい。はい。リベルいきますね、はい、ジェニガタゲームさんからです、はい、収集といえば高校生の頃ウルトラクイズの凄さに魅せられた私はウルトラクイズ出場を目指して1977年から始まったウルトラクイズの問題集の本を当時の書店から東京の日本テレビ放送網に注文をわざわざ取り寄せただけでなく、ウルトラクイズに関する本や優勝者のクイズに関する著書も収集して、新聞や雑学本を読みながら勉強し、クイズ研究会にも所属して1億2000人のクイズ王決定戦に沖縄地区予選にも参加しました。
が、ウルトラクイズの本放送は終了となり、ウルトラクイズ出場することの夢は実現できずに終わりました。この時代に一度だけの復活があればパスポートを手に入れてウルトラクイズに出場してみたいですということです。うん、あのちょうど勉強してたのに、うん、あれ高校生クイズかなんかこの間やらってなかったっけ、なんかやってましたね。ねえ、うん、やってました、うん、ああでもそうか、本家本元のウルトラクイズはまだやってないんですね。うん、勉強したのにもうあれだったのかな、番組が番組終わっちゃったんですよ ね、 ね、うん、でもそれなりにこう知識がね多分ねあのついてると思いますんで、うん、もうあの今ってテレビ番組もありますよね、あのクイズなんかの、ね、あの東大生のなんとかいろいろありましたけども、ね、まあ、そういうのも、まひかるさんが山崎春のパン祭りのシールを集めて、うん、景品欲しいけど長宿は地元のパン屋が、長宿は違うメーカーな気がするけど、まあ、地元のパン屋が作るからシール集められない。要は山崎春のパン祭りのシールってなんか微妙なところで集まらない点数ですねっていうことですよね。ああそういうことね。なんかあと 2,3 点ぐらいで期間が終わっちゃうみたいなね。はいはいはい、あるあるですよね、うんうん、そういうことよくあるね。ね、はい、うん、そう収集ね、あの、うん、これ一つはですね、たまたまこうちょっとね、まあ、メールで、あの、はい、あ、大丈夫ですか、あの、FMJG 新一さんが、マンホール&ダム来た、すごく興味あります、特にマンホールということでね。そう、マンホールのデザインってすごい凝ってますからね、うん、いろいろね、やっぱりコレクションしたいですよね。あ、メールありますか。メール来ました。はい、お願いします。トゥインクリちゃんからです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ダンサーさん、みそにこみすきさん、おじさん、リスナーの皆さん、こんばんは。こんばんは。コレクションで思い出したのは3年前に塗り絵にハマっていました。はがきみたいになっていて、はがき入れに入れてコレクションとして大切に保管しています。うん、写真載せておきます。お、とかね、綺麗なこのお花の写真でございますね。塗り絵がすごく細かくて、うん、完成したらすごく綺麗なポストカードみたいになるんですね。うん、完成したものをこのね、あのハガキ入れに入れてっていうことですね。あ、綺麗ですね。お、綺麗でございますね。なんか大人の塗り絵とか昔流行りましたよね。うん、あ、なんかね、ちょっと難しいっていうのかな、こう色彩をね、本当に細かくて、うん、その細かいところをしっかり綺麗に塗ると本当にね、あの綺麗に出来上がるということで。はい。はい、エンディングになりましたね。はい、エンディングです。来週のテーマは声ボイス。来週のテーマは声ボイスです。声が大きいと言われるリスナーさんの声が滑り王子に理解されていないなどなど、声ボイスエピソードを教えてください。この番組は陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、経営者様のお困りごと相談はリテールクリエイト社会保険労務士法人、相続などでお困りごと相談は税理士法人ベスタックス、個人スポンサーさんです、グランレーナさん、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、アートワークウェブサイト FMJG、 お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市中田おやつと軽食の店夢屋、太鼓式とオイルリンパトリートメントのリラクゼーションサロンなごみ、ネットワークカメラ録画システムのことなら D グラッド、貿易コンサルタント海外引っ越し代行は名古屋港区 JTA、 個人スポンサーさんです、真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたしました。はい、今週もお聞きくださいましたありがとうございました。ありがとうございます。ごめんなさい、全部読みませんでしたけれども、ちゃんと目を通してます。沖縄大好きさん、フリーダムラジオワッチさん、高坊さん、岐阜の9人のバーバーさん、カープボーイさん、高坊さん、ヒカルさん、ツインクルちゃん、トングーさん、カープボーイさん、山中智文さん、ご本人ですけれども、埼玉の郷さん、ごめんなさい、ちょっとまだ時間がないな、うん、FMJG 新一さん、うん、うん、はい、ですね、はい、はい、ラントさんは行って帰っちゃった、すぐ、はい、帰っちゃったの、帰っちゃったのです、はい、ありがとうございます、ちょっとごめんなさい、漏れてたらごめんなさい、まあ、今日ですね、ちょっとすす
キーが前にありまして、ちょうどいい感じです。いい感じなの？はい、うん、王子をカムフラージュして王子をカムフラージュしてるんですかね。はい、わ、はい、かりました。で、良いお月見の夜をお過ごしください。はい、閉店、ガラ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 。今日はハモったよ。はい、今夜もお聞きいただきましてありがとうございます。ありがとうございました。本当に王子あれだね、顔映ってないね今日。うん、うん、ヤンバルクイナソス好きさんでいいところで正面にちょっとあれだね。いい、ねちょうどあれよ、はい、どう振ってもあれだね、はい、顔が本当顔映らないね。だいたい先週からクイナさんがずっと占領してるっていうね、うん、おお、そうだね。さらに今日はススキがチラチラするっていうね。チラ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 してるね。で、まあ十五夜らしくていいじゃないですか。そうですね。で、はい、名古屋のお月見団子はまるではありません。はい、里芋型です。はい、はい、はい。ではまた来週です。はい、ありがとうございました。はい、